デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。こんにちは。今日はコンガ4090のモーターを修理する方法について詳しく説明します。まず、必要な工具を準備します。ドライバー、プライヤー、トルクスレンチ、そして清掃用の布が必要です。これらの工具を用意したら、作業を始めましょう。最初に、モーターのカバーを外します。ドライバーを使って、カバーを固定しているネジを慎重に外します。ここで注意が必要なのは、ネジをなくさないように、ボルトトレイなどに保管することです。カバーを外したら、内部の状態を確認します。内部が汚れている場合は、清掃用の布を使って丁寧に拭き取りましょう。モーターの部品は非常にデリケートなので、傷をつけないように注意してください。次に、モーターの接続部分を確認します。接続が緩んでいる場合は、プライヤーを使ってしっかりと締め直します。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。私たちが直接お伺いし、修理を行うことができます。モーターのブラシに異常がある場合は、交換が必要です。ブラシを取り外すには、トルクスレンチを使って固定ネジを外します。新しいブラシを取り付けた後、ネジをしっかりと締めます。修理が完了したら、モーターを元通りに組み立てます。カバーを取り付ける前に、すべての部品が正しく取り付けられているか再確認してください。組み立てが完了したら、修理前の見積もり提供を受けることができるので、ぜひご利用ください。最後に、モーターをテストして、正常に動作するか確認します。もし動作に問題がある場合は、電話不要、移動不要で再度サポートを受けることができます。これでコンガ4090のモーター修理が完了しました。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。